テーマで、まずアンチエイジング医学、これ簡単にお話しましょう。そして次を、相互ホルモン治療と有害重金属検査ですね。これが多分メインだと思います。そして、最後に後半に遅延型フードアレルギーと、そして高濃度痛み治療と、プラスいくつか用意してあります。まず、これアンチエイジングの考え方ですね。アメリカはもう養護医学かなり進歩していまして、もう1990年ぐらい、もう10年、20年以上前からアンチエイジングがもう医学として。今上野先生のお話もあったんですけど、今日これお話しする肝症という治療法ですね。内臓、例えば先ほど出てきていろいろな臓器にどれだけの効果があるかっていうのは今後のデータ取りになっています。かなりその辺は効果が望めると思っていまして、だいぶ